んでいる青いカナリア。胸の奥抱えていた行き場のない気持ち、ひどい息苦しさ、誰のため何のために、答えもなくずっと我慢してた。目には映らない人がひどく絡みついて、爆発しそうな感情が叫んでる。不要だってかば